はい、トリマンチャンネル始めていきたいと思います。11月27日金曜日、今日はですね、シーモールパレスまで行ってですね、保健所の生活衛生課の、方の講演、コロナのね、コロナ対策の、講演講習会をね受けてまいりました。で、はい、下関安全安心宣言更新講習会受講証ということでね、受けてきましたよっていうやつですね。まあ、これもね以前、まあもらってたやつですけれども、今日2枚目もらいました。で、下関安全安心宣言、まあこういうことをねやっておりますよっていうやつですね。はい。で、まあね、今日ね講習会受けてきたんですけれども、まあ山口県で言ったらですね、湯田はちょっともうだいぶ落ち着きましたけれども、岩国の方でね、クラスターが発生しましたけれども、半分以上がね無症状のね方だったっていう話を聞いて、で、あとですね、まあ山口県の話じゃないのかもしれないですけども、何百万もね、そのコロナ対策にね、投資しまして、まあ感染対策をねしてた、お店からね、患者陽性患者がねコロナが出ましたよっていうようなね、とこもあるみたいなんで、まあそういうね、どれだけ感染対策をやってもまあ出るときは出るっていう感じなんだなっていうのをね、まああと医療ね、現場、医療、まあ病院とかからでもね、院内感染というか、まあ院内でクラスターがね発生したりするところもあるので、まあ病院でね出るよう、専門のね病院とかでもね出る、状態なので、まあ結局は出るときは出るし、出ない、まあ風邪をね引くなってもね、全く風邪をひかないね人がいるわけでもないんでね、まあ風邪は引くときは引くし、っていう感じなのかなっていう感じ。まあコロナもね風邪の一種ですから、まあそう考えるとですね、まあちょっと本当に、まあ暗い気持ちになるんですけれどもね、まあそうは言っても、まあきっちりね、いろいろ、感染対策をねやってきてるわけで、まあね、マスクは当たり前でね、まあ、手洗い、まあ、消毒ね、アルコール消毒とかね、まあ、仕切り、なんとかボード仕切り、まあ、あとね、まあ、お客様の、席ちょっと話すとかねやってますけれどもね、まあじゃあこれ以上どうするかっていうのがね、まあ今日本中のね飲食店が頭をね悩ませてるところなんですけれども、まあ今からねちょっとアメリカの方はもうワクチンの方はね、まあ打っていこうかという流れになっておりますけれども、まあ日本の方はねどうなるのかなという感じですよね。まああとそれのね安全性というのがまあいまいちねはっきりしてないので、打って体調がね逆に悪くなったりする場合もありますし、どうなるかなっていう感じですね。まあ講習受けましたけれども、まあ実際のところね、なんか、なんか具体的なね決め手というものにはなんかちょっとやっぱ欠けるというか、まあそんなものがあったらね、まあ誰も苦労しないわけですけどね。もう一人一人がね気をつけてるのは、まあみんなね気をつけてるんでしょうし。もう本当に11月の1週目からですね、まあいわゆる第3波がスタートしましたというね報道と、まあ昨今のね流れの中でですね、うちのお客様の、まあ、動向とか様子をね、見てましても、やっぱりそれ以前とねそれ以後ではね、もう気をつけ方がね全然違いますからね、まあ、意識がねガラリと変わったかなっていう感じですよね。もう本当に今店内に、まあ、はい、昔だったらね、それ以前だったら、まあ、外ではマスクをつけてますよと。でも、お店の中にね、入ったら、まあ、外しますよっていうね、
いうような感じの方が多かったんですけれども、まあ、ほとんどそうだったんですけれども、今はね、もう店の中に入ってきても、もうマスクね、もう顎、まあ、顎下とか、まあ、この辺つけてて、もういつでもこう、まあ、いわゆるマスク会食をね、されてる方とか、まあ、ある程度ね、食べ終わって、まあ、お話しするときはもうマスクしてね、会話してる方とかいうのはね、目につきますし、結構な比率でね、いらっしゃいますのでね、まあ、そこまでやって、まあ、やってても、まあ、出るときは出るんだろうなっていうようなね、感想ですね。あとね、講習会を受けてですね、まあ、フェイスシールドね、あと、マウスシールドってやつね、よく芸能人がテレビとかでね、で、透明なやつ、お口につけてるやつ。あれっていうのはやっぱり結局はあんまり意味ないんだなと。結局、漏れていくわけですし、まあ、その間から、隙間が空いてるわけですからね、そこから自分が吸っちゃうね、飛沫を、他の人の飛沫を吸っちゃうよっていうような可能性もありますので、まあ、結局は一番いいのはね、マスクだというのをね、改めて、勉強しましたという感じですね。まあ、よくね、まあ、スナックとかね、ラウンジの方で、まあ、マスクつけてね、フェイスシールドやってる方とかもね、いらっしゃいますけど、まあ、ダブルでやってる方とかもね、まあ、まあ、あとね、ああいうところは、まあ、お顔を見せてなんぼのね、ところなんで、まあ、マスクなしの、フェイスシールドだけのね、ところとかもありますけれども、まあ、でも、一番、やっぱり安心というかね、まあ、いいのはマスクだなと、まあ、普通の、いわゆるマスク、が一番有効なんだなっていうのをね、勉強しましたという感じですね。まあ、あとね、本当にニュースでも言ってますけれどもね、これからどうしていったらいいかなとね、これ以上ね、やることがない、まあ、分科会のね、尾身会長ももう個人でね、やる、気をつけるね、段階は終わりだと、まあ、あとは国がね、動くしかないみたいなね、お話をされてましたけれども、まあ、実際そんな感じなんだろうなと、本気でね、終わらせたいと思えば、全く本当に、外出禁止じゃないですけれどもね、休業保障、粗利保障を確実に全部やって、もういろんな業種全部保障しますよと。でね、まあ1ヶ月ぐらいね、休みと。ぐらいのことをすればですね、それは収まるんでしょうけれども、まあなかなかね、予算をね、出してくれないというか、まあ菅総理がね、本当に明確なね、指針っていうのを出さないので、まあ知事は知事で、うおうね、ああだこうだね、分科会はああだこうだで総理はああだこうだと旗振り役がね誰もいないので、結局なんかもう結局は国民のね、一人一人個人に、まあ丸投げみたいな感じがね続いてるのでね、この国はどうなってるのかなっていうのをね、もう改めて思いますね。はい、というわけでね、まあ今日も東京ね、570人と、で、愛知県がね、234人と、まあ過去最多を記録しておりますよという感じで、重症者数が435人で、これも最多ということらしいんですけれども、この435人が、まあ多いのか少ないのかっていうのはね、客観的に見たら少ないかなって思うんですけれどもね、世界に比べたらですね、この数字でね、まあ、経済を止めるというか、もうね、ガタガタになってね、自殺、経済的理由で、まあ、自分でね、命を絶つような方が増えているというのはね、本当に本末転倒だなって、改めて思いました。はい。まあ、というわけでね、まあ、下関、まあ、山口県下関はね、まあ、そういう時短要請とかいうのはまだ出てないので、まあ、粛々とね、まあ、日々の、業務をね、こなしていくしかないなというね感じでございますのでね、今日も、営業してまいりましたと。で、今日ね、講習会行く前にですね、たまたま道端でですね、まあ、豊良の先輩にお会いして、まあ、たまたまね、先輩はお電話されてたので、まあ、目で会釈だけしてですね、ご挨拶したんですけれども、まあ今日ね、目があったからって言ってからですね、覚えててくださって、もうスタートから、営業開始スタート、ね、ロケットスタートでね、先輩が
会社の方とね、お二人でご来店くださいましてね、めちゃめちゃがっつりやってくださいましてですね、本当にありがとうございました。で、今日はですね、もう、金曜日ですけれどもね、金曜ね、花金で、まあ昨今のね、こういう、まあコロナのね、まあそういう、マイナス情報ばっかりね、出てくる中でね、なかなか上積みっていうのはね、難しい状態だったんですけれども、今日はですね、本当にね、100% 常連さんでしたね。で、まあ皆さんね、ご来店くださって、助けてくださってですね、まあ昨日ね、インスタ予約をね、いただきました方とね、アートカウンターもね、常連さんが、刺繍してくださいまして、で、さらにね、仲間からですね、誕生日プレゼントもいただきまして、ね、こういう袋ってね、本当ワクワクしますよね。ちゃんとね、お酒を飲むときはね、缶ビールじゃなくてグラスに入れてからね、飲みなさいということでね、真空断熱ね、ずっと冷やい、注ぎたて、温度ね、長時間キープというね、ステンレススタンブラーをね、2個いただきました。ありがとうございます。なんかね、こういう袋っていうのはね、いくつになってもね、嬉しいもんですね。テンション上がりますね。でね、まあ誕生日のことをね、覚えていてくださってありがとうございましたという感じですね。で、終わってみたらですね、奇跡的に、プチ炸裂でね、白星飾ることができました。いや本当にね、今日はまあ来店人数で言えばそんなに大したことなかったんですけれども、で、まあ、まあちょっとね、カウンターはまあ昨今なんでね、まあ1個ずつ開けてましたんで、途中ね、4名様、行けますかっていうね、まあこれまた常連さんなんですけれどもね、若手の常連さんだったんですけど、まあちょっとたまたまこう微妙に開いてなくてですね、うーんつってからね、ごめんなさいっていうね、こともあったんですけれども、まあ 100% 常連さんでね、トリマーをね、刺繍してくださいましてね、本当にね、心からね、感謝申し上げます。ありがとうございました。いやー、金曜ロードショーはね、3G のね、 CG のルパン3世でしたけれども、なんとかね、ルパンの呪いには勝てましたという感じでした。うわ、今日はね、本当嬉しかったな。花金焦げたらね、まあなかなかのね、メンタル削られますので、本当にね、ありがたかったですね。そして明日ね、一組ね、ご予約いただいてますので、さあ今週ね、まあ明日でラストですし、まあ週明けね、あと1日で、まあ残りトータル11月はね、2営業日で終わりますのでね、まあ前年アップはね、まあ前年から比べたら大幅ダウンはもう確定なんですけれども、今日ね、本当にね、ありがたかったのがね、ちょっとね、懸念材料というかね、ずっと、まあちょっとね、心の負担というかですね、もう本当にずっと、あー、これが解決しなかったらどうしようみたいなね、案件があったんですけれども、まあそれのね、まあ、それがなんとかね、まあ解決しそうなね、方向に持っていくことができまして、まあ常連のね、おばちゃんに助けていただきましてですね、なんとかそういう繋いでもらったんでですね、なんとか、なんちゅうかな、もうこの辺にもう使えてたね、不安というか、なんというかね、憤りというかがね、こうスッとね、もう、流れてっちゃったので、本当にね、すっきりしたーというか、ああよかったなーと思って、もうこれでまあとりあえずね、当面のなんちゅうかな、不安要素というか、まあ日々の営業はね、まあ暇なんで、まあそれはそれで不安っていうか、まあそういうのは置いといて、まあそれはね、なんとかするしかないんですけれども、まあそれ以外ではね、本当に今年のね、なんちゅうかな、本当に不安要素というか、懸念材料というかね、どうしたらいいかなっていうね、もうちょっと、積みかけてたね、案件がちょっと解決の方向にね、向かいましたので、あ、本当に良かったなと思いましたね。もう、ああ、本当にね、今、ストレスフリーの状態にね、ちょっとなりましたのでね、ああ、良かったと思ってね、
もうずっとねここ、1ヶ月ぐらい悶々としてたんでですね、まあよかったなと思いました。はい、というわけでね、まあ残り2営業日、なんとか、白星でね、ダブル白星でね飾れたらいいなと思います。はい、さてね12月どうなるかですね。まあ今のところね、山口県は本当にもっとね岩国の方が、爆発というか人数がね、数字が出てくるのかなと思ってたんでね、今日が5人だったかな、全体で、山口県全体でね、だったので、あ、意外とね、収まってるなっていう感じなんで、ちょっとまあこのまま年内はいけそうかなという感じですね。まあ、全体の日本全国のね、緊急事態宣言が出ない限りはなんとなくいけるかなっていう感じかな。まあ、いけるかなって言っても、まあ、暇は暇なんでしょうけどね。もう、なんかプラスのね、材料は特にないので、まあ、マイナスが今からね、ガンガン出て、くるかもしれませんし、まあ、他府県みたいにね、GoTo Eatね、お食事券の新規発行がね、山口県も、ストップする可能性がありますから、まあそうなったらね、今ちょっと、まあだいぶ落ちたと言ってもね、まあお支払いでね、GoTo Eat お食事券でのお支払いがね、結構多いんでね、まだ未だに多いのが多いんで、まあそれがねダメになっちゃうとですね、まあ市民のね、本当にその消費マインドが、現金とやっぱ食事券じゃ、やっぱ食事券の方が消費マインドがやっぱ高まるっていうのはね。本当に実感しましたから、これがねまた現金だけになっちゃうと、現金というかね、まあ、食事券じゃなくてプレミアム食、食事券じゃなくて現金だけになっちゃうとですね、まあだいぶ落ちるかなっていうような感じです。マインド的なもんがですねやっぱありますね、そういう意味でもね、まあ、ちょっと支払いはね、支払いとか入金は1ヶ月後でね、まあ、あれなんですけれども、まあその消費というかね、その支払いの時のね、気持ちよく払うというかですかね、マインド的にはやっぱ食事券の方がね、消費マインドが上がるというのは、まあ、実証されたかなっていうのを思いますね。はい、というわけでね、残り11月もね残り少ないですけど、まあ頑張っていきたいと思います。まあね、感染対策はねこれまで通りきっちりやっていきたいと思います。まあ一応ね、これは下関ね安全安心宣言のね、講習会受講しましたよっていう感じです。まあでも今日ね、まあテレビ局も来てましたけれども、まあ金曜日のね2時から3時までだったんで、まあなかなかね集まりにくい、まあ、時間帯というかね、まあ、曜日でもあるんですけれども、結構のね人数の、飲食店経営者のね皆々様が、お集まりになられてたので、やっぱ皆様ね危機感が、相当高まってるなっていうような感じでしたね。本当にみんな真剣なね面持ちで、お話をね聞かれておりましたので、まあ本当に、まあ、下関のねお店もだいぶ潰れるでしょうからね。まあそうは言ってもね、本当にカラトも見ててもですね、ここ何年かあるね、あったかなっていうぐらいのね出店ラッシュでもあるんですよね。新規のねお店が本当に増えてるんですよね。でブゼンダーとか、まあ、フリーペーパーとかでもね見ても、ブゼンダーとかでも、結構ね知らないお店ができてますしね。で何周年みたいなね歴を見ても、あ、まだお若、あのね、若い年数が浅いねお店なんだなっていうのもね何件もありますからね、だからこういうどんな時代でもねやっぱり新規出店っていうのあるんだなと思ってですね、思いましたね。すごいなと、この時期にね出すっていうのはなかなかの勝負師だなと。まあしかもねある程度まとまったね、飲食店の場合はお金をね投資するわけなんで、でなおかつ10年生存率が 10% 以下なんでね、まあなかなかのギャンブルですよね。まあ、それやったらね、同じ1000万あるやったらねビットコインでも買っとけっていうようなね感じなのかもしれないですけれどもね、まあ今日でもね、笑い話してましたけどね、まあ
お客様にねもらった現物のねビットコインというのがあるんですけれども、持ってきました。はい、これがね現物のビットコインでございます。はい、こんな感じ。今がね、今日かな、昨日か今日か、暴落してね、今は170万ぐらいかな。はい、これ1枚で170万っていうね、下りを今日永遠とね、そういう仮想通貨ね、の投資家のお客様がいらっしゃるんですけど、まあそのね、お客様と永遠と、ビットコインネタをね、やってましたけれども。まあでもね、儲かってる人がね、いるっていうのはね、本当にありがたい。まあ我々みたいなね、商売をね、してる、人間からしたらですね、やっぱりね、お金をね、儲けてる方がいらっしゃらないと消費してもらえないので、生活がね、カツカツの人ばっかりだったらですね、もう居酒屋なんかね、もう、まあただ単に飲む食うっていうだけの概念だけで言えばですね、まあそれは家でね、スーパーの半額商品でもね、買ってきて、飲んで、まあお酒もね安いところで買って、家で飲むのがね一番安くつきますけれども、まあただね飲んでくだけならそれでいいんでしょうけれども、居酒屋っていうのはね、カウンター商売っていうのはね、それだけじゃないね、もう心のね、もう、持ちようというか、まあコミュニケーションというかですね、まあそういう人と人とのねつながりとかね、こういう会話を楽しんだりとかですね、まあ空気感ですよね、場の空気、楽しい雰囲気とかね、まあそういうのがね味わえるのが、まあある意味ねエンターテインメントの場が、居酒屋のねカウンターでもありますので、まあただ単にね、そのまあよく原価中とかがね、いますけれども、まあそれ原価で言ったらね、なんぼでもまだ安いでしょうけれども、そうじゃなくて、まあそれ以上のね、付加価値っていうのがね、居酒屋のね、カウンターにはあるわけなので、まあそういうのをね、楽しまれるためにね、ご来店くださるね、お客様もね、がいる限りはね、まあなんとかなる、ね、いらっしゃる限りはなんとかなるかなという感じですね。今日でもね、本当に常連のね、皆様とこうね、お話ししながらですね、改めてね、まあ暇な日が続きますけれども、やっぱり、常連のねお客様とのこう信頼関係というかですね、まあこういうやり取りができることっていうのはね、トリマンが、潰れずにねこの場にあるっていうのが前提の話なんで、なくなっちゃったらね、こういうの機会は持てないのでね、持てなくなっちゃいますのでですね、本当にねありがたいことだなと思います。というわけでね、まあ今月はね、なんとかまあ生き残、まあガタ落ちですけれどもね、前年ガタ落ちだけれども、まあとりあえずね、まあ怪我もなくね無事に終われそうなので、まあとりあえず残りね2020年も、残り1ヶ月でね、まあ師走だなと、まあ師走感はねないでしょうから、まあ大都市圏はだいたい12月の中頃、まあクリスマス前までですよね、が、まあそういう時短営業とか自粛の感じなんです。なんで、まあそれぐらいまではね、まあ流れがあまり動かないでしょうから、まあ一番えげつないのはね、北海道が2週間やってたのが、まあ再延長になって、まあ要するにもう2ヶ月、2週間か。だから約1ヶ月ね、そういう自粛をやってるわけなんでね、もう札幌のね、本当に飲食店というか居酒屋業界なんか本当にもう、完全に住んでるだろう。もう自分じゃどうしようもないですからね、そこまでなっちゃうとね。で、今から何か新しいことをやろうと思っても、これまで多分ね、相当借金もね、増えてるでしょうから。で、まあね、その、札幌市、北海道から、まあその、時短要請に応じてね、40万か50万かね、もらえるんでしょうけれども、それじゃあね、全く何にもならないので、結局積んで、店も潰して、借金増やして、まあ借金だけね、もう全部なくなって、借金だけ残って、ってなった時はね、もう本当にやっぱ何も残ってないんでね。まあ、破産できたらね、それ、まあ破産してもそれからね、
リスタートを切るのはなかなかのもんでしょうから、まあ、やったことないんでわかんないですけれども、まあそういう状況になったらですね、まあ、人間もね、グッてやってしまう、ね、方たちもやっぱり多いでしょうから、そうじゃなくてもね、人口減少でね、少子高齢化社会っていうのに、そういう現役のしかも自分で商売をしようかというようなね、方を死なせるっていうのはね、本当に、日本にとってねマイナスでしかないので、今からねそういう方たちが生き残ってたら、まあそれでね、まあ自分でまた商売をしてですね、でいろんな雇用が生まれたりとか、もしかしたらですねガーファみたいなね企業を作る人が出てくるかもしれませんからね、そういう目をね、潰すきっかけになっちゃってるんで、今からもう日本でね、もうそういう新しい何ちゅうかな企業というか、まあ往年のねソニーとか、まあ、トヨタとかね、まあああいうスクエアエニックスみたいなね会社とか、松下とかああいうのは出てこないのかなと、ホンダとかああいうのはもう出てこないのじゃないかなっていうような感じすらありますよね。起業家がねいなければ、会社っていうのはね、会社の賞味期限っていうのはね、どんどん、まあ、企業で30年とか言いますけれどもね、じゃあ30年経ったらもうこれでね、で新しい会社ができない限りもう全部こうなってったらですね、もう発展途上国にね日本はなっちゃいますので、なかなかね、希望が見出せなくなっちゃいますよね。本当に中国にね、まあ欧米がこれだけね沈んじゃって、もう中国だけ、まあ、今一人勝ち状態で、あと東南アジアがですね今から発展したとしても、まあ、アジア内で経済圏がねできて、まあ欧米はもう終わっちゃってるんで、まあアジアが一番強い時代になるかもしれないですけれども、そこの覇権はやっぱ中国になっちゃうんで、もう中国にね出稼ぎに行くか、もう中国のね本当に属国というか、まあ奴隷まではいかんでしょうけどね、本当に、中国のね人に頭下げて仕事もらってみたいなね感じになるんじゃないでしょうかね。日本でね稼げないからもう中国大陸に渡るみたいなね日本人も増えるかもしれませんしね。まあいろんなね、未来がね考えられますけれどもね、まあその未来にねたどり着くためにはね、今を生きて生き抜かないと、まあどうしようもないのでですね、まあ生き続けないと、まあ未来をね、この目で見ることはできないんでね、とりあえず生き残ることが、まあ一番大事かなと思います。はい。もう本当に講習会とか、まあの話とか、まあね、偉い方がお話ししてましたけどね、まあとりあえず、生き残る話をね、されてましたけれども、ただね生きる残るだけじゃね、まあ商売やって、まあ金儲けをやってるわけなんでね、まあ、それだけじゃねなかなかモチベーションは続かないんでね、やっぱりどっかでね稼いでいかないと、やっぱり続けてはいられないんでね、お金がないとこう資金がね回らないとね積んじゃいます。まあ経費がありますからね、支払いがありますからね、毎月毎月のね支払いはありますので、やっぱり稼がないとね、どんだけ理想を述べようとね、綺麗事を言おうとですね、まあ実それはね実現できない、まあ机上の空論になっちゃいますのでね、やっぱり商売人は稼がないといけないなっていうのをね改めて、思いました。はいはい、というわけでね、また明日から頑張ります。はい、ご予約の方ね、お待ちしております。083-232-1619までよろしくお願いいたします。で、チャンネル登録の方はね102人となっておりますのでね、チャンネル登録の方もよろしくお願いいたします。はい、ご視聴ありがとうございました。